それでは問題文読み上げます。酵母が呼吸とアルコール発酵によってグルコースを分解した。この時酸素の吸収量が 0.12 モル、二酸化炭素の放出量が 0.14 モルだった、ね、アルコール発酵によって分解されたグルコースは何モルか、ね、こういう問題ではこの酵母が呼吸とアルコール発酵をねどっちも行っていると、考えるんですね。呼吸によってグルコースを酸素を使って分解する、それと同時に別なグルコースはアルコール発酵で、酸素を使わずに分解する、呼吸とアルコール発酵をどっちも行っているんですね。このモルっていうのは数みたいなイメージね、個数みたいなイメージね、モルね。ではこういう問題、どう解くかというと、まずはね O2 の吸収量に注目。これね CO2 ね、二酸化炭素は呼吸でもアルコール発酵でもこれどっちでも発生するんだよね。だから二酸化炭素を 0.14 モル放出しましたって言われたって、どっちでどれだけ放出したのかちょっと分かりにくいんだね。だからまずは酸素の吸収量に注目。酸素はここにしか出てこないよね。だからこの 0.12 モルの酸素を吸収しました。これは呼吸で吸収したんだね。そして呼吸では6個酸素を吸ったら6個、二酸化炭素が出る、同じ数だねこれね。6個酸素を吸ったら6個二酸化炭素が出る、だから 0.12 モル酸素を吸ったら呼吸で 0.12 モル二酸化炭素が出るんだね。でも待ってでもさ二酸化炭素の放出量 0.14 モルって書いてあるじゃん、0.12 じゃないじゃんって思うよね。この 0.14 モル実は呼吸で発生した CO2 だけじゃないんだね。発生した CO2 っていうのはねアルコール発酵でもCO2 が発生していたんだ呼吸で 0.12 モル CO2 が出ました、二酸化炭素が出ましたで実際二酸化炭素が出た量は 0.14 モルなんだから、なるほど、残りの 0.02 モルはアルコール発酵で発生した二酸化炭素だと分かるんですね。この 0.02 っていうのは 0.14 から 0.12 を引いたのね。そしてモルっていうのは数のイメージ個数のイメージだから、1個グルコースが分解されたら6個の O2 が使われますよ、そして6個の CO2 が出ますよ、こっちだったら1個のグルコースが使われたら2個の、CO2、二酸化炭素が出ますよ、1個グルコースがアルコール発酵に使われたら2個の二酸化炭素が出ますよ、1対2、1対2、じゃあ 0.02 モル、二酸化炭素が出たということは1対2だから 0.01 モルのグルコースがアルコール発酵で使われたことになるね。ということで答えは 0.01 と、ちなみに呼吸で使われたグルコースはどのぐらいかというと1対6、1対6だから1対6はほにゃらら対 0.12 だから6で割ってあげればいいから 0.02 モルってことになるね。こんなふうに呼吸で使うグルコースの数とアルコール発酵で使うグルコースの数って絶対同じじゃないからね。そこ気をつけなきゃダメだね。ということで、呼吸とアルコール発酵をどっちも行っている酵母に関する問題でした。